ちゃ熱い場所だと思ってます。いやね、本当にこっからはね、富山の熱さをまたね、久々に会いたいので、皆さん思いっきりこっからは盛り上がっていくので、みんなついてこいよ、よろしく。動画撮ってても声は出せない。手拍子だけじゃなくて声でもどんどん盛り上がっていくからな。